人は皆結局は死んでしまうにもかかわらず善を育てる意味はありますか。極端な話をすると殺人を犯した人もブッダ様のような方でも亡くなってしまうのでどんな生き方をしても変わらないのではないかということです。それでも欲を捨て善を育てた生き方をした方が良いのでしょうか。心というのは良いことではなく悪いことをやりたいんですね。人を侮辱したり軽視したりするのはすごい楽ちんで、人に優しくするということは人にとっては難しいんですね。ですから心の本来の姿は悪を行いたいという本能ですね。悪いことをしたいという本能が心にあるんですね。誰だってどうせ死ぬんだから好きなように生きようとすると人類が悪行しかしないことになるんです。苦労して成功しようと意味がないんだからね。だから楽ちんの悪行をする。人類はみんな奪い合ったり喧嘩したり殺し合ったり非難侮辱し合ったり攻撃をしたり破壊活動をしたり好きなように生きてればいいでしょう。だって結局は先行したっても遅れた人は死んでしまいますからね。死ぬまでの人生だから気持ちよく楽しく生活すればいいでしょう。答えそれだけです。人は死んだらそれで終わりというふうにこの質問をする人は頭で結論をつけているんですね。どういうふうに研究して科学データ取ったかよくわからんだけどね。私のポイントは悪行為していいのかいと。悪いことはやりやすいでしょ。それやっていいのかと。それだったらまあどうぞ。お好みの悪行為をして生活すればいいんです。勘違いしないでください。こちらで善行為しなさいと進めているとかね。我々は真理を明らかにするだけで、相手が認めてもいてなく、見てなくてあっても、真理は真理だからね。だから残念ながら人の個人的な好みに真理に負けることはできないんです。真理をねじ曲げることはできません。悪行為してもいいのかいと常識な人に聞けば麻酔って答え出てくるんです。仲たがい喧嘩する方がよろしいか互い仲良くすることがよろしいでしょうかというと、これは宗教と関係なく全ての人類が仲良くした方がいいと言うんです。それで現実は何なのかというと、大勢の人々は互いに喧嘩し合って憎しみ合って相手を潰したくて生活しているんです。国同士で見たっても一つの国はもう一つの国をとにかく倒したいんです。それが麻酔とも知っているんですね。が平和的な生き方はやりづらい。やりづらいのは相手が悪いからではなくて自分の心にその気持ちがないからなんです。だからそこは世界的な現実なんです。私は先行したいんだけどあいつが悪いんだからどうしようもないやと。言い訳するんで、これは結局は心の本能は悪行為することなんで、悪感情なんです。堕落することなんです。自滅することなんです。だから自滅する本能で機能するんだから、心は矛盾だらけなんです。だって自滅したくないでしょ。自滅したくないんだけど、自滅の道を歩んでるんです。だから私は先行為しなさいとなんか強引に進めたように勘違いして、それに反対のことを考えてみるんですね。別に死んだら終わりんだからとかね。何やってもいいんじゃないかと。そこでどんな生き方をしても変わらないのではないかと。人はどんな生き方をしたっても世界は変わらないんですかね。自分がどんな生き方をしたっても自分の人生は変わらないんですかね。人は明日死ぬかもわからない生き方を知っているでしょうね。だから今日一日すごく充実して良い生き方をしましたよと、自分でも自分を褒められるぐらい、あ、自分がよく頑張りましたと、自分の両親が自分を褒める生き方をする、理性のある人々から評賛される認められる生き方をすれば、今日一日だけ生きたってもいいんじゃないんですかね。充実した生き方だからね、悩んでる暇があったらね、良い人間になった方がいいでしょう。今日あなたは気持ちよく穏やかで、ではバイバイという言葉で死ねるのかと、そういう生き方しなさいって言ってるんです。人は悪行為したっても善行為したっても勝手にやってください。こちらの関係ないんです。やる人はその結果を受けますからね。殺人を犯した人はその結果を受けるでしょうね。周りに嫌われて生きられないでしょ。
死後があってもなくても完璧モラル的な道徳的な生き方をするべきだと。道徳的な生き方は神を信じる人よりも無神論者たちが道徳的なんです。なぜならば自分の責任自分で持たなくちゃなんだから。神を信じる場合はどんな悪いことしたっても懺悔すれば神様が俺の仲間だからと言って助けてくれるんだから自己責任持つ必要ないんです。人殺したっても悪魔に誘惑されましたと言い訳すればいいでしょ。だから懺悔して神様許ってくださいと守ってくださいと。宗教ない人にとってはこんな楽ちんじゃないんで人生は。自分喋る言葉一つ一つ責任持たなくちゃいけない。自分の行為自分の研究自分書く本自分で責任持たなくちゃいけない。だから無神論者たちは相当立派に生きてるんです。人が死んだらどうなるかということは私はどうでもいいんですけど、明日死んだっても立派な人間に死んだ方がいいでしょう。犯罪者で死んだよりは。なぜならばその一日その人に幸せがあるんです。良い行為善行為する人々はその場でその場で幸せを感じているんです。周りもその人を認めてくれるんです。だから毎日幸福で明るく生きたければ善行為することが推薦します。はい、ありがとうございます。長老はオレンジ色お好きでしょうか。衣装のお色が素敵やなと思います。長老の好きな色や衣装の素材心地よいなと感じる音がありましたら教えていただきたいです。この色の服着なくちゃいけないね。だから好みは働かないんです。私はどんな色を好きかっていうことは自分ではわからないんです。言ってば私は緑が好きかも。でも気持ち悪い緑色もありますからね。緑と言ったってもたくさんバリエーションがありますからね。植物の色だからね。命の元だから緑色は。だから植物はすごく少し緑色でいると楽しくなるんですね。自分でも生きていて他人にも命を与えているですからね。だからってあまり緑色の品物を買ったりとかはないんですね。いや、わからんね、本当は。我々はこの手に入ったもので間に合う生き方を訓練しているんだから、あれやこれやという注文はないんです。衣の場合は肌触りというんですかね、それがちょっと柔らかいんだったら、まあいいなと思います。ちょっと硬い素材だったらね、硬いものはやっぱり柔らかいものはいいんじゃないかなという感じはあるんですね。心地よいなと感じる音。これはまあ鳥の声とかね、セミの声も短時間だったら心地よいんです。鳥たちがギャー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 と鳴いてる声は違和感なく聞いていられます。飽きないんですね。私はちょうど1年ほど前に長老の動画を参考にヴィパッサナー瞑想の実践を始めました。当時無職でしたので歩く瞑想、立つ瞑想、座る瞑想を主に1日2時間できるときはもっとやっていました。それから長老が書かれた本をはじめ仏教の本もたくさん読みました。上座部仏教に出会い今まで感じていた苦しみを手放すことができ、これが僕の進むべき道ではと思い一時期出家を考えるほどでした。最近復職して忙しい毎日を送っていますが、以前私の生きる意味とまで思えていた目標が仏教の勉強や瞑想の実践、またその先にある下脱に比べちっぽけで価値のない目標であるように思えてくるようになりました。世俗的な目標に邁進することもできず、かといって自由時間はできる限り瞑想するという気持ちでもありません。その間を行ったり来たりする毎日を過ごしています。この優柔不断な私に何かお言葉をいただけると幸いです。まだまだ始めたばっかしだからね、そんな気持ちになりますよ。別に気にすることはないんです。仕事は始めたばっかしで大変だな、こればっかしやっちゃって一日すか他やること何もできなくなるんじゃないかというね、若者はそう思うんですよ、誰でも。でもどんどん仕事に慣れて一日のスケジュールに慣れてくると自分でちょっとプログラミングできるようになるんです。だからもうちょっと待ってみてください。どういうふうに時間管理するのかどうかね。仕事とは生きるために個人が収入を得る作業だから、大げさに考える必要ないんですね。切ることって金かかるでしょうね。
無料じゃないんだからね、生きることは。だから人間っていうのはこの世で現れたというからも仕事をしてきたんです。今お金の文化になったんだけど、金は存在しなかった時代でも人は仕事をしまったよ。だからただで生きることはないんですね。金かかりますね。当然どんな人でも何かしらの仕事をしなくちゃいけなくなっているんです。だから仕事をすることで落ち着けば最高。仕事で疲れちゃった、まあ嫌だこれって言ったらかわいそうでしょ。時々は人間の間でこの仕事嫌だとかね、やりづらいんだとかね、認めてくれないんだとかね、褒めてくれませんよとかね、いじめられてるんだぞとかね、仕事場でごく自然に起こる出来事だけなんです。特別に仲間をいじめて、そんな暇がないでしょう。ですから仕事もそんな程度のことでも生き延びるために、現代的な収入が一緒、金が一緒するだけ。昔は金がなくても生きられたんだけどね、金がなくて生きられたからといって昔仕事それでもあったんだからね。でも仕事をして何か食べて生きていたんです。大変なでっ深い壁やと思わないでください。まだまだ20代だから、仕事っていうのは雲のところまで高い壁やと思ったら進化できなくなっちゃうんですね。慣れたら楽ちんですよ。そのすっごい意地付けはいらない。十分金入るならば悪行以外どんな仕事もやりますよとかね、法律を犯さない、罪を犯さない仕事だったら何でもいいやでやりますよと、私に必要なお金だけやという態度で生きてればいいでしょうね。で、仕事やってる時もね、物事の無常であること、何でも変わっていくことわかるでしょう。仕事もやってもやっても終わらないんですね。逆に終わったら困るんです。やってもやっても終わらない、まだ明日もやらなくちゃいけない。そういうふうにもうちょっと物事をね、知識人としてね、ちょっと離れて見てください。世の中の出来事っていうのは終わりがないなとかね、今日頑張っても明日も頑張らなくちゃいけない、今日食べても明日も食べなくちゃいけない。仕事という世界でもね、物は激しく流れるんですね。それが商売繁盛というんだけどね。だからそういうふうに若い人々は人生について普段一般人が考えないことをね、考えてください。そうするとあなた方は物にべったし執着して、はちゃめちゃ苦労することはなくなるんです。執着するバカが相当怪我するんです。生きてる上で肉体的にも精神的にも、今ちょっと時間がない、大変という気持ちあるんだけど、すぐすぐそれなくなりますので、あまり気にしないで、私は言ったことも考えてください。以上です。はい、ありがとうございます。慈悲の瞑想で、生きとし生けるものが幸せでありますようにと唱えている時、ふと生きとし生けるものに私は含まれているのかが急に気になりだし、含めて念じるとやりづらくなって、含めずに念じると果たして本当に含めなくてよいのかが気になってやりにくくなりました。私が含められているか含められていないか気にせずにやるぞと思っても気になってしまって集中できません。どのように対処したらよろしいでしょうか。じゃあこうしてください。生きとし生けるものが幸せでありましょうにと素直に念じる人が、その苦毒の結果として自分も幸せになります。だからあえて自分入れ必要はないんです。生きとし生けるものはというところに自分入れないんです。入れるとなんかちょっと波長が壊れるんです。ぶつかるんです。だから自分のことを置いておいて、生きとし生けるものが幸せでありますように念じたら、自分がすごく幸せになっているんです。期待したり瞑想の言葉を入れたりすると、ぶつかっ波長ぶつかっちゃって瞑想にならないんです。だから自分入れないんです。生きとし生けるものが幸せでありますように、自分のこと気にしないでください。自分を忘れてください。そうすると忘れたくせに結構幸せになってるはずなんです。はい、ありがとうございます。未来の不安が消えません。今が生きづらくて仕方ないですが、どうしたらよろしいですか。未来はね、誰一人もわからないよ。因果法則あるいは科学的な知識データなどで、世の中こういうふうに流れるんだよと、流れ方はいくらかわかりますね。でもそれ未来予言しったことじゃない。例えば人間が今使ってる化石燃料どれぐらい使ってるのかと、地球にまたどれぐらいあるのかといえばそんなたくさんないんですね。この年齢になると化石燃料は全部そこを打ちましょうというふうな
言えます。それで困らなくていいんです。なるほど、世界中車止まっちゃって、動くなくなっちゃって、みんな自転車か歩くようになっちゃったら、原始時代に戻るんではなく、これ分からないよ。世界どうなるのかと分からないんです。いろいろ他の手段を考えるんだからね。どうなるかわからない。ただ妄想しています。例えば、人は移動する必要はない。そうすると設計を選んでしょ。その世界はどんな世界かと妄想できんでしょう、結局は。人は移動しなくても、物は必要だから、それ物は自分のところに来なくちゃ関心ね。わからないね。どうなるのか。未来はどうなるのかというさっぱりわからない。未来に対して不安という病気になる人にとっては、いくらでも悩みます。解決は一切ないんだってわからないんだから。明日に対して不安持っちゃうと、もう答えがないんです。こう思ってください。未来の不安っていうのはバカバカらしい。はっきりバカバカらしい。占い師のところに行くのは完璧アホでバカで、自分自身に自信がない人なんです。だから生きづらくではなく、生きることは大変でしょ。作賃じゃないんですが、取ったことないと楽しく生きてみましょうよ。この生きづらいっていうことが、ちょっとこの妄想の結果でね、こんな風に生きたいというこの自分で妄想サンプル持ってるんですね。だから生きづらいんだと。比較するサンプルしてくださいよ。公園のベンチで寝る羽目になったと。人生づらいって、布団に寝ることサンプルで威嚇しちゃったでしょ。バカバカらしいでしょ。公園のベンチに寝ることになったのは布団に寝られないこと当たり前でしょうね。威嚇するたびに来るし、この威嚇するサンプル捨ててください。執着せずに他人や他の生命と仲良くするときに気をつけるポイントやコツがありましたらご教授いただければ幸いです。慈悲ですね。慈悲でみんなと仲良くする。慈悲と執着はライバルで一緒にいないんです。はい、ありがとうございます。会社の健康診断をしたところ、1年前より12キロ増えてしまいました。自分は間食や美味しいものが好きで好きなように食べたのが原因だと思います。肩こりや動きが悪くなるのでダイエットを始めます。間食はやめて食事はなるべくゆっくり気づきを持って食べ、食べる喜びを控え、食べる以外の喜びを探そうと考えています。執着も減らしたいです。他に何か体重を減らすコツなどありますでしょうか。食べる瞑想っていうものは私はいろんなところで教えてありますから、そこら辺をちょっと1日1回だけの食べる瞑想をやってみてください。それから歩く瞑想をやってみてください。食べるとき実況中継するならば、体に一緒の量以外食べないんでしょう。この間食したりする場合はストレス溜まってるんでしょう。好きなものを探して食べたりとかね、あれってすごいストレス溜まっちゃって、イライラしてね、何か食いたくなるだけ。だから食べさせた原因は自分のストレスにあったんです。ストレスは怒りの変身だから、食べるものも体に対して本当に悪いものを探って食べちゃうんです。だからこのストレスってみんな間食したり、あれも好きこれも好き、好きなものを選んで食べたりするのはストレスだから体に悪い。で体重も増えたし病気にもなるしね。ストレスなくしちゃうんです。ストレスなくしちゃって明るい気分でいるならば、好物見てもあれは好物ですけど俺の体に良くないんだから食べませんよという状態になるんです。そこら辺気をつけてくださいね。ストレス減らそう、軽く瞑想する、食べる時も実況中継してみる、時間作って食べる瞑想もやってみてください。はい、ありがとうございます。日本では夢や希望を叶えることや物や仕事、恋人を得ることなど獲得することこそ幸せだと教育されます。私自身もそのように教えられました。しかしブッダの言葉を実践してみると、決して自分のものにならないものを追いかけて散々苦労するだけなのではないかと感じます。仏教から見ると、私が受けてきた得ることこそ幸せという生き方は幸せではないのでしょうか。また仏教に執着しないようにするにはどのような理性が必要でしょうか。真理に執着しないって成り立たんよ。もしかしたら書き間違えただけかもしれないです。だと思いますけどね。執着しないような生き方はね、あれは理性的な生き方は何なのかとね、
獲得する獲得するっていうことがこれ恐ろしい方なんですね。物語で考えてください。この虎やらライオンやらね、ヒョウやらね、で蛇やらね、獲物を取ろう取ろう取ろうって生き方。他の動物は逃げるわ逃げるわ、こちら獲物を取りたくて取りたくて、ね、獲得したく獲得したい対象が逃げるんです。この獲得法則はそういう法則なんです。金欲しい欲しい、金獲得するのと言ったらその人から金が逃げるんです。法則だからしょうがないんです。なぜならば金儲かる人々は結構投資するんですよ。人を助けるんです。商売始まるんです。初めてすごい資金出してます。1ヶ月間経っても何の利益もない。始めたばっかしだから頑張りましょう。それで1年ぐらい経ってくると収入が黒字になっていくんです。ですからこの金持ちになるのはやっぱり金捨てる人々なんです。正しく理性的に過去でも知ったいってだったらこの1円でも吸ったら減るんだからね、あやめましょうと極限な貧乏になるんですよ。金が逃げる。何でも獲得しようとすると逃げるんです。だから親が子供に執着すると子供たちは親から逃げる。できるだけ離れている、いろんな言い訳しこって離れている。何の執着なかったら向こう側がうるさいやってくるんですからね。やっぱり物事に執着しないようにというのは書き間違いでした、すいませんということです。ああ、はい、ですからこの物事に執着しないように生きると貧乏になるわけじゃないんです。だって誰も逃げてないんだからね。必修になったら手に届くところにそれあるんだから。例えば知識と能力の場合はね、能力っていうのは訓練すると自動的に入るものでしょ。能力に執着したら能力身につくんですかね。技術に執着する、何も入らないんですね。だから先輩に怒られるながら侮辱されてもなんとか着々とやってみるとどんどん自分の技術能力が上がるんです。経験ある人々はよく知ってますよ。あまりにも完璧にやってやるそうと思っちゃうと必ず失敗する。師匠に褒めてもらおうかなと思ってやっちゃうとけなされちゃいます。言われて通りにやればうまくいくんですよ。そこでこの身についた能力は身についたんだからね、執着する必要ないんです。執着すると周りが気持ち悪くなるんです。我々は経験知識能力は身につくように頑張るんですね。それから世の中でそれを生かしちゃうんです。それだけ何も執着する必要ないんです。知識を生かせる場所で知識を生かす、能力を生かせるところでその能力を生かしてあげる。それですごく楽に生きていられます。物事に執着したからって言ってプラスアルファ何かになる。執着したらバカを見るだけでね。物事に執着しないような生き方って言ったってもいろいろありますけど、このポイント覚えてください。全てのものは離れていくんですね。執着不可能です。不可能だったらやろうとすると苦しいんです。だから執着する人は苦しいもんです。理由はこれ不可能だから。この世で私の財産もないし、私の家族もないんです。私の子供もいないんです。で私の家もないんです。よくよく見ると私の体もないんです。体には体の勝手があるんです。自分が言うこと聞かないんです。最低自分自身の体にすら執着できないんです。執着すると体が壊れてしまいます。めんどくさくなります。楽に食べられることは苦しく食べる羽目になるんです。そういう何人かに会ったことがありますよ。私は玄米しか食べませんよ。野菜でも店で売ってるこんな化学肥料使って絶対食べない。うるさいこと勝手にやりなさいということだけ私は先生、あなたすごい聖者だよと言ってないんです。ああそうですかね、すごいねと言って言うんだけど、執着でしょ。あれもやらんこれもやらんってバカも何かに執着するんです。肉食べない、魚食べない、油で揚げたものを食べない、有機栽培ですぶって野菜しか食わないとかね、執着の頂点になってるんです。だから自分だけじゃなくだけじゃなくて周りにも迷惑なんです。物に執着できないと理解してください。できないならば不可能には挑戦しない。物の中でいるんだからそれぞれ使ったり話したりする。
それだけです。だから物事に執着不可能です。我々は物事を人間の中で生きてますからね。その時その時、使ったりはしても関係はある。関係あるんだけど執着はないっていうね。いうふうに考えれば執着不可能、物事は流れていく。自分も流れていく。だから今自分に必要なものは1年先減らなくなっちゃう。今何かに執着してたからって言って1年経ったらその執着はもう無効になっちゃうんですね。というわけで時間の流れも考えて、執着は不可能であることも考えて、執着するともうみんな逃げるんだよと。みんな逃げちゃうと生きづらくなるんだよというふうに理解すればなんとかうまくいくと思います。慈悲の瞑想を唱える動画を見て心が汚れた時に利用させていただいております。自分を律することができずに過食をしたり、お酒はほぼ飲まないのですが、パチンコや異性との肉体関係にお金を注ぎ込み不安をかき消そうとしてしまいます。ダメだと思っても未来に絶望感があり、先のことを考えずに刹那的な行動がやめられないことが苦しいです。もしよろしければこの苦しみを断つ方法があればご教授いただければ幸いです。よろしくお願いします。未来に絶望感がありと書いてますからね、それを何とかしてください。未来は誰も知ってるわけじゃないしね、未来ってどんな人間にも同じことでしょ。一人だけすごい絶望感で自分の人生を壊したと言ったってもね、未来のことはじゃあ置いといて、あなた一言葉を教えます。絶度という言葉ね、何もやめなさいとしては言いません。危険にならない絶度という言葉考え覚えてください。それ大事に守ってください。はい、ありがとうございます。毎日瞑想を行っておりますが、私の場合怒りによって落ち着いた心が崩れてしまうことが多いです。立て直すために瞑想し、また崩れては瞑想しの繰り返しになってしまっております。なんで怒りが起こるのかっていうところをあなたで発見してください。あなた物事に対する何かアプローチの問題ですね。だから自分が、私はこういうふうにアプローチするから起こってしまうのよと自分で見えてきます。そこまで頑張ってください。はい、では次の方です。仏教の慈悲というのは優しさで合ってますか？優しさっていうのは一般人に分かりやすい意味なんです。優しさすべて慈悲っていうことでもないんですね。もうちょっと深い意味は持ってますけどね。優しさで結構カバーできますよ。優しいのは誰に対してかというと、すべての生命、動植物みんなに優しくなってほしい。それで結構慈悲っていうことはカバーできます。はい、ありがとうございます。妻には話が通じません。これまでに何度か離婚を持ち出されたことがあります。中学生の娘はさらに話が通じません。もちろん私も悪いところがあります。でもこのまま一緒だとみんな不幸になるでしょう。年々みんな性格がより悪くなってきています。だから今度離婚の話があったら喜んで受けようと考えております。二人には困ってほしくはないのでできるだけのことはします。前向きな離婚は可能でしょうか？可能でしょ。あんた方はもう幸せになってください。初期のように来てください。私のことで困らなくて結構やということで前向きに離婚できます。性格合わなかったらね、まあ、しょうがないでしょ。性格合わなかったことがもともとじゃなくて、どこかで誰かに問題あるんで、あるいは両方にもちょっと何かアプローチの問題あったと思いますよ。どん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 増やしても取り戻せない結果になってきているしね。だから男の場合よくあることは、男は人の話聞かないね。自分の考えいつでも出そうとするんです。だから男と女ってのは別世界、別の世界にいるんだからね。だから相手の話聞かないと今更どうしようもないんですね。相手のことよく知ってますよってあの態度、本当に危ないんですよ。結婚したから相手のことはもう任せておけ、全部知ってるんだよ。これはありえない。みんな自分の世界に生きてるんです。結婚という概念が初めから間違ってるんですね。神様がこの二人を一緒にしまった。だから楽しい時も苦しい時もガチャガチャ嘘ばっかり言い合ってね。逆に考えれば結婚がね、神様が選んだ二人じゃなくて異星人二人やと。結婚する前に仲良くしてるし、友達とすごい長い間付き合いがあるし、それでも相手のことわからない状態なんですね。だから相手が別世界にいる別人、異星人だから、一緒でもチェックして合わせなくちゃいけないっていうふうに
やったならば問題はないと思いますね。今は異星人同士でぶつかっちゃって、だから自分のアイディアだけ出す相手のアイディアは聞かない。私のアイディアだけ聞きなさいと。例えば、離婚持ち出されたら、結論まで達したこの経緯、私の勉強のためになるんだから、メモを書いて、レポート出していただけませんか。ちゃんと明確にレポートを出したところで、離婚に賛成しますと。お互いレポート書けばもっといいんだけどね。お互い性格合わない3人が一緒にいることが、ただ苦しいだけですから、じゃあ仲良く分かりましょうということで。できますね。可能です。はい、以上です。はい、ありがとうございます。自分は過去スマラサーラ長老のことを1回批判したことをネットでしたことがあり、ここでお詫びしたいと思います。別にお詫びしなくてはいいよ。自我が存在しないという事実を頭では理解できても、実際は確固たる自分という存在があるという認識を捨てることは不可能です。こうした仏教の真理と従来の認識との乖離を埋めるにはどうしたらよいのでしょうか。瞑想してね、観察の能力を上げることなんですね。無常分ければね、無常ってのはすごい高度な哲学ですよ。これ誰だってね、仏教の本を読んで、ああ自我がないなとかね、偉そうなことを言っても自分がいるという実感があるんですね。だからこの実感どのように生まれるのかと勉強すれば、至って単純に6箇所で自我が生まれるんです。6種類の自我なんです。現に入り出身いいでしょう。データ触れると自我が現れる。データが触れなかったらそこに自我がないんです。蜃気楼なようなもんですよ、自我が。瞑想実践で集中力して物の流れを観察するんです。とにかく自分の体の中で起こる現に微子心の流れの認識流れを観察してみるんです。そうすると突然自我がなかったよと分かるんです。だからあなたおっしゃってる通りね、確固たる自分という存在があるという認識を捨てることはまあ不可能ですと。一般的な不可能ですよ。努力をどうのことじゃないんです。頭で自我がないという哲学理論だけあるんだけど、存在的に意味がないんです。仏教学者の先生たちが論文書いてもすっごい自我の感覚を持っているんです。ヴィパッサナーする人しか発見しないんです。それ自我がないってことは分かってきますから、誰でもびっくりする経験になるんです。自我がなかったと、ここで自我の錯覚が生まれるんだよ。なんだびっくりぐらいすごく面白く発見しますよ。はい、ありがとうございます。エコーナーも、あらゆる生命に憐れみをもって真理を説かれた恩師釈迦尼ブッダの聖なる教えに従い、我々がここまで存んだすべての孤独を神々戦争祖父母両親親戚恩師をはじめとし、一切の生きとし生けるものにエコーいたします。この孤独によって生きとし生けるものすべてが幸福に暮らせますように、そうして解脱を得られますように。サドゥサドゥサドゥ。アイラローゲサンパンティ。サッガサンパンティメヴァチャ。アトニンバーナサンパンティ。イミナテ。サミンジャトー。はい、ありがとうございます。生きとし生けるものが幸せでありますように。生きとし生けるものが幸せでありますように。